3日水曜日のカレンダーを一緒に確認しましょう。8時に7月のユーロ圏サービス業 PMI が発表されます。速報値では同指数は変動せず、各報値も同様の結果となる可能性があります。30分後には7月の英国サービス業 PMI が発表です。6月の同指数は大幅に下落し、ここ3年間の最低値まで下落しました。9時に6月のユーロ圏小売売上高が発表されます。5月は10勝を続け、ここ6ヶ月間の最高値が記録されました。12時15分に7月の ADP 全国雇用指数が発表です。6月は4ヶ月ぶりに予想以上に回復しました。14時に米国の ISM 非製造業指数が発表です。6月は 3.6 ポイント上昇し、9ヶ月間の最高値をつけました。1時半に6月のオーストラリア小売売上高が発表されます。食品と衣料品の小売及びケータリングでの上昇のため、5月の同指数は上昇を続けました。8月3日水曜日の経済指標発表カレンダーは以上です。最も重要なニュースを木曜日のカレンダーにてまたチェックしましょう。